はい、皆さんこんにちは。フェンツアップスターズターザンの小野です。そして高坂です。宮本です。はい、よろしくお願いします。おはようございます。おはようございます。はい、ということで今回はワールドトリガーコラボの久我くん使っていきたいと思います。よ、はい、はい、強ダメをアンチ魔法陣友情ブーストアンチブロックカウンターキラーと、そしてスピードアップと、コピーお持ちです。はい、はい、友情ブースト持ちのコピーとか、まあ本当茨城ちゃん以来ということですね、強いですよね。さらにまあスピード型なのでね、超スピード型にできるということで、うん、はい、まあいろいろコピーしたいところなんですけれども、まず、まあとりあえず行ってみましょう。はいはい、はい、今回エデンですね、はい、やっぱりまあもう一つのやっぱ特徴としては、うん、ストライクショット。はいはい、そうね。またもや来ましたよ、ワンパン枠。いや、使ってみためっちゃ強かったから、うん、ね、びっくりしちゃった。本当に、まあ、リヴァイみたいな近い、まあ、リヴァイはその弱点シャキシャキするけど、おお、コピーコピー UV 強すぎる。残ってんだこいつ、目玉が。そう、今回、ストライクショットをね短縮するために諸葛亮連れてきております。諸葛めっちゃ相性いいじゃん。そうですね。あと軍あるとも良さそうなんだよね、ダメをブロック枠だと。うんうん、なるほどね。いや、あれをコピーしたら強そうやな。そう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 。まあ一緒だけどね、弱点キラーだった。うん、まあでも強そうっていう。まあね、相性が、やっぱりそのコピーがさ、その流行った時期、しばらく最近コピー使ってないじゃん。うん、うん、でなんかまあいろんな友情出てきたし、なんかね、あのトライアングルボムとかもね、ちょっとコピーしてみたいですよね。うんうん、おお、確かに攻撃型のね。うんうん、あとはやっぱパワードライブね。パワードパワードライブね。よし、ルターン、ほいほいほい、ユーズパワー、ルターン諸葛優秀だな。いや、違う、久我くんはワンパン枠になれるのか。うん、まあ増殖点はワンパンしたからね。うんうん、マトチャージやっていきます。はい、うわっ、ユーブユーブ友情ブースト強いね。しっかりカウンターキラーもあるから殴りもねやれるということで素晴らしい、うん、はい、スピア腐んないしね。そうね、やっぱこのサブのスピードアップがさりげなく、うん、さりげないよね悪さしてると思います。コピーも友情ブーストついてるといいっすね。そうっすね。うん、コピー元の友情にもよる、うん。やっぱなんか、最近そのやっぱ爆発で結局等倍出るから、爆発でよくねみたいな。うん。超砲撃型だと。なってたんですけど、さすがに 1.5 倍となると話変わりますよね。うん。なんか砲撃型以外の友情を使うときはいいっすね。確かに確かに、こういう方以外の友情を使うときもコピーは優秀、まあ、なので今回は、まあ、久我くん使ってみたということで3体出てきてるんですけど、基本的にやっぱ1体、うん、まあ、そんな複数積むあれじゃないかな、一番いいのかなとは思います。コピーでね、コピーにはとってもコピーがコピーされてるだけだからね。お、よし、ナイス、スプレーさんがいい感じになった。1段階目止まったよ。いや、ナイス。いや、うもすぎ。素晴らしい。スピードアップが素晴らしい。こういけるかな。コピー。いいよ。はい。カウンターキラー持ってるな。諸葛亮みたいなね、サブに爆発持ってるやつはコピーとの相性やっぱいいっすよね。うん。本人が当たった時も結構強いっていう。確かに。よ。わわわわわお。わおわお。お、もうボス。ボスやー。どうしよう。SS 見たいな、早くな。SS 見たいっすね。ね。2段階目打つ？2段階目見たいね。うん。じゃあ、ここは、保留。まあ、たまるでしょ。ねえ、これ弱点露出との相性も良さそうっすよね。ああ、そうだね。
わしは溜まるから誰か短縮できたらって感じですね。嬉しいなって、はい、結構難しいけど、スピードアップついてるから3Pに当たれたら嬉しい。溶けそうだよなこれ。なんかね楽しそうだね。お、3Pに当たれた。あ、うわ強い。俺タイガー桜行ってみたいな。次のゲージで俺打とうか。これミヤボーが倒したときで。オッケー、そうだね。開幕打ちましょうか。そうしよう。じゃあ初活に当たりに。初活に当たれば倒せそう。うまい。うまい。次は。ワープリオ。おっしゃす。これ見たい、これ見たい、これ見たいよ。ブラックトリガー見しちゃおっかな。カウンターキラー、あ、そう、わかるか、わかんないか。カウンターキラーは乗ってる。乗ってる。あ、本当だ。横にします。いや、これ楽しみだね。ボス必中のやつか。いいよ、いいよ。ボス必中のはず。230、250からの、260からの。ダウンさせる。いや、強っ。おお、1500万万。やっ、テレビに1300万出ましたね。削り方気持ちよね。まず防御ダウンとかも入るのか。いや、ローだよね。それちょっと2段階目。いや、これミー持ってたら言ってるぞ。これミー持ってたら言ってるね。2段階目さんの、そうですね、馬場さんの SS で登場しましょう。1が魔王さん、魔王さんもそこなんか縦感とかしてみたら分かりやすいじゃないですか。 SS だけの威力みたいなね。ボス必中、追撃だけ威力見ますか。あ、何、下の目ん玉ボスこれカンカンしてれば、なんか縦感はいいな。必中なんで、あの天使ちゃんにボコボコ。 OK、 じゃあ縦感ですわ。諸葛亮に当たらなければ OK。 はい、まあ、横の方だみたいなのか。確かに、まあいいか、スピードアップか、あいつ。あ、よしよし、いいよ。まあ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 、からの100万からの1段階目。1300万出てる。いや、強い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 。1段目でしょ。1段目。なんかいろいろ出てた気がするんだ。これは素晴らしいんじゃない。弱1とかも関係あるかもしれないですね。うん、強いな、なんかいいよ、いいですね。うん、楽しい楽しい楽しい。これコラボキャラって感じがいい。うん、それは確かに。うん、まあ、ということで、はい、クガ君なんですけど、うん、まあ、やっぱりストライクショットがね、あのやっぱ18+4ということで、うん、まあ、こういうクエストだったらまだ溜まることはあると思うんですけど、普段使おうとするとね、うん、やっぱちょっと打てない時が多いと思うんで、うん、即必殺の力はつけたいですよね。そうだね。速記良さそう、かなり。うん、うん、うん。で、やっぱモンストにしては珍しく、あの、遊撃がいらないんで、この人は。そうだね。そうですね。うん。その分、やっぱ過激に。うん。身を触れるので。殴りでね。うん。速殺と過激が良さそうな気はしてます。うん、はい。まあ、種族ボーダー隊員なんで、うん、そうなんで、ちょっと。そうですね。まあ、久我君を盛るなら同族だけど、他のキャラも盛りたいなら、激臭とかが。いいのかな、うん、うん、いいと思います。はい、感じな気がしますね。パンチクキャラとパンチャージキャラと組ませんでいいっすね。いいぜ、うん、初発量かなり良かった。うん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 、素晴らしい。まあ、ね、やっぱコピーは、まあ、その他のモンスターが強くなっていくたびにこのキャラも強くなっていくんで、うん、息が長いかもしれません。なんか収録する前言ってましたけど、ファントムとかもいたし、うんうん、ファントムやりたいですね。友情を戻してね。うん、素晴らしいです。また普通にノンノとかも強そうだな。うん、はい、はい、ということで皆さんも使ってみてください。はい、それではご視聴ありがとうございました。また次回お会いいたしましょう。バイバイ。